白そうなことやってますね。ピコさん何してるんですか？あらいらっしゃい。粘土を絞っているんだよ。粘土ってこんなに柔らかかったですか？100円のホイップ粘土を使っているんだよ。カラフルで可愛いですね。今日は、夢かわいいスライムに、挑戦していくよ。夢かわいい？夢かわいいって何ですか？おお、いい質問だね。私にもよくわからない。夢みたいに可愛いを、略して夢可愛いって言うんだけど、ルールはあんまりないみたいなんだ。夢みたいに可愛い。なんだかふわふわして、雲の中みたいな世界かな？キキララみたいなね。キキララ可愛いよね。さあホイップ粘土絞れたよ。わあ、とっても可愛いね。なんだかケーキになったみたい。ミックスベリー味だね。ぷよよーん。僕はクリアスライム。透明だから、みんなには見えないんだ。今日は、この可愛いうねうねの上に乗って遊んでいくよ。じゃあ、なんか冷たいのが降ってきた。やあこんにちは。僕がコーティングされたら、ツヤツヤのピカピカになるよーん。私はふわふわの夢からなの。このままでも十分可愛いんだから。まあまあ、粘土のままでもいいけどさ、スライムの僕と混ざれば伸びーるし楽しいよ。変にしたら許さないんだからね。実はとっておきのプレゼントも用意してあるんだよ。プレゼント？なんだろう？ドキドキ。それはね、キラキラのアクセサリーさ。わあ、キラキラで綺麗。キラキラの夢かわですね。ほんとだね。音は？音はあんまり鳴らないね。ビヨーン。伸びて楽しい。触った感触は？くにゅーふわって感じかな。ふにゃふわ。癒されますねー。ラメがキラキラ。夢川の海の中みたい。人魚姫とか泳いでそう。これでとびきり可愛いスライムに生まれ変われるよー。キラキララメって綺麗ねー。混ぜ混ぜしていくよー。混ぜ混ぜー。なんだかもっちりしてきたね。マシュマロみたいだね。かわいい。粘土とスライムのいいとこ取りね。ふわもちスライムだね。おっと風船できた。かわいい。この遊び楽しいんだよ。無限に遊べるね。大きい風船できた。ツンツン。クラゲみたいにプニプニ。スライムお化けだぞー。怖いぞー。こんな可愛いお化けなら、お友達になりたいな。スライムお化けってかわいい。怖くないの？悪いことしなければ、お化けも悪さしないでしょ？たまにいたずらはするけどね。人間だっていたずらするよ。ツンツン。今日も楽しかったー。今日はこの辺で終わりにしよう。またねー。またねー。